最初にサミ海岸にやってきました。綺麗にこうラウンドになっていて、私が今まで見た海岸の中ではすごい綺麗な、なんか満潮に近いと言ってました。この後は太郎神社にこれを掲げてきます。多田さん帰っちゃったんですけども、この後はじゃあ私が責任持って引き継いでこれを祈願しに行きます。ここにしようかな。何かな。じゃあここに。
ここにつけちゃいました。ではこんな感じです。ほとんどはですね、天地のファンの方たちも、thank you.